という風で。そうですね。なので今みたいにもうやっぱりコンプリートとかネイティブインストゥルメンさんのねソフトってねやっぱりかなり人気のソフトなので、はい、でこういったMIDIキーボードって特にどの音源じゃなきゃ使えないとかってことはもちろんないので、やっぱりお好みに合わせてまずは付属のものから入っていただくで全然 OK だと思うんですけれども、はい、やっぱり好みの音っていろいろ出てくると思うので、それに合わせてどんどん追加していただければこのキーボードで演奏ができるようになりますという感じですね、はい。なんか、はい、M オーディオからだったっけ、うん、アドバンス、はいはいはい、うん、赤いですかね、赤いか、はい、赤いからも音源出てますよね、うん、そうですね、うん、あとはそうですね、うちの方ですとどっちかというとこういったキーボードに付属で音源がついているっていうパターンになるんですけれども、エアーというブランドだったりソニーボックスだったりって、うん、うちのグループからも出てたりはしますね、うん、はい。そこは押さないんですか？そう、これ実はですね、うん、ソフト単体は実は販売してません。おっとー。そうなんですよ。憎いですね、まだ。あ、販売、正確に言うと販売してるんですけれども、うん、インミュージックって、まあ、ちょっと会社の説明になっちゃうんですけども、アメリカの方が本社のグループ会社になってまして、本社のサイトから直接ダウンロードでご購入をいただくことができます。なので、カード決済とかで本社から、海外から直接ご購入いただくというのは可能になってますね。うん、はい。という。まあ、そっちも、はい、かなり充実してる。そうですね。はい。ということでございますね。一輝くん、まあ、実際、まあ、触ってみて、はい、どうですか、どういう感じ、どういう人にこう使ってもらえるといいかな。そうですね、簡易的な32件とか、うん、まあ、41件まででしたらこうやってちっちゃくてあるんですけども、やっぱキーボードがすごいちっちゃいので、はい、ちっちゃかったりタッチが、うんうん、もうザ・キーボードみたいな、うんうん、それで例えば、まあ、今最近ダンスミュージックとかでも結構クラシックの要素が取り入れられたり、ピアノの音が入ってきたり、うんうんうん、結構技術的なことが入ってきたり、そんな時に、まあ、自分ピアノ弾ける人でもいいですし、ピアノ弾ける友達多分たくさん、まあ、やっぱりいると思うので、その人に弾いてもらう時に、まあ、本当はグランドピアノからもちろんサンプリングとかするのもありなんですけども、まあ、こういってソフト音源でかなりいい音も出てるので、それでかつリアルな演奏を求めるっていう方にはもうまさにもってこい、この88件でピアノと同じ質感で演奏ができるので、そういう人に1台家にあって一緒に曲作ってると、もうどんどんかっこいい曲が生まれると思うので、そういう方にすごいおすすめですね。はい、はい、じゃあ重森さん、はい、こちらの推しポイントをお願いします。そうですね、改めて80、まあやっぱり先ほどもちょっと言いましたけれども、もうリアルなところ、お値段と、あとはその持ち運びやすさっていうところがやっぱり一番かなと思いますね。でもちろんタッチのところは実際演奏されるね、イキさんのご意見そのままかなと思うんですけれども、かなり手軽にご導入いただける商品だと思いますので、特に最初にちょっと入りとしてはかなりありじゃないかなと思いますね。はい、あれだけ借りると机に置いても、そうですね、問題ないですね、はい、うんうんうん、ということですね、はい、じゃあご両人様にお伺いします、はい、このM オーディオのキーステーション88件、お値段以下でしょうか、お値段以上でしょうか。お値段以上でーす。イエーイ。ありがとうございました。